さんは細かいところは知らないんでしょうか？鳥さんの動きのシーンはこちらです。一度、これ普通に口が動くシーン、瞬きのシーン、口の動くもう一回シーン。また瞬きシーンじゃん。鳥が動くシーン、右に動くシーンと、いろんなシーンがあります。鳥さんが答えしているシーンです。あと、うなずくシーンと、うずくシーンです。ということで、動きはこれだけで終わります。またお会いしたいと思います。See you next time. バイバイ。チャンネル登録よろしくお願いします。